採決の取り消し訴訟というのも一応考えられるは審査請求上は問題ないよというふうになったんだけれども、やっぱり裁判にかけてちゃんと審議を判断したいと。皆さん、原処分主義とかいう言葉ってやったのって覚えてますかね。うなずいてるかな。処分の取り消し訴訟と採決の取り「